はい、レオンチャンネルです。食玩ザ仮面ライダーズ EX の全5種類中、まずは1番2番のガイム極みアームズとスイカアームズをレビューしました。定価がいつもより高い分すごいよくできてましたね。ということで今回は3、4、5番のフォーゼメテオナデシコフュージョンステイツとオーズのタチャドルコンボ、それとダブルのサイクロンジョーカーゴールドエクストリーム、この3つを一気にレビューします。ではまずはフォーゼ、外箱はこんな感じ。それでは開けます。せーのドン。おー、すごいなーやっぱり今回のザ・仮面ライダーズは気合が違いますね。中にはメテオナデシコの本体とさらに足のパーツが別になってて、これをブスッと刺せば、おー、色の多さも半端ないんですけど、このパーツの一個一個のデザインがかなり細かいですね。これはすごい商品が入ってました。では、オーズ。この感じだったら相当期待できますね。しかも羽根付きですから、これもすごそうです。はい、出すと、ん?わ!羽根でか!おー!あ、でも、メテオナデシコほどのインパクトはないんですが、こっちもなかなか、おー!いいですね。色分け細かい。羽根の部分もクリアパーツです。そしてこれを穴にはめ込めば、はい、タチャドルコンボの羽展開バージョンですね。なんか値上がりしてここまでゴージャスになるんだったら、もう今後も380円でいいような気がします。タチャドル超かっこいいです。で、最後はサイクロンジョーカーゴールドエクストリーム。外箱はこうなってて、箱を開けるとよ、ん?あ、うわ、こっちも羽パーツの造形超細かいんですけど、え、逆になんか380円がちょっと安く思いますね。ゴールドラインも超綺麗です。しかも柔らかい。これは破損の心配がなくっていいですね。で、後ろのこの穴にオーズ同様ブスッと差し込めば、ハイダブルのサイクロンジョーカーゴールドエクストリームの完成です。ああ、いや、今回のレジェンドは今までで一番大当たりじゃないですか。すごいですよこれ。前にレビューしたダブルもお祭りポーズで相当かっこいいなと思ったんですが、いやー、このサイズでここまで作りが細かいと本当に驚きますね。はい、3体並べるとこうなります。3フォームともすごいゴージャスで絵力がありますね。ちなみに普段の定価300円のザ・仮面ライダーズがこんな感じですから、いかに今回が気合が入っているかがわかりますね。では細かく見ていきましょう。まずはフォーゼ。全体はこんな感じ。とにかく造形が全てにおいて細かいのに、さらに色が塗られてて、これは本当にすごいですね。確かメテオナデシコはワンボックスに1個しか入ってなくってレアアソートなんですけど、明らかにこれが一番原価が高そうです。全身がメタリックですごい綺麗ですし、両腕もグリッと稼働しますので、結構ポーズでまたイメージが変わりますね。で、足のパーツもいつも以上にかなり大きいですから、安定性もいいですから、腕が大きくてもバランスは全然悪くないですね。次はオーズ。全身はこんな感じ。タチャドルコンボはレッドカラーがメインなんですけど、ちゃんとツヤ消しとメタリックで塗り分けしてあって、羽の部分もクリアパーツですから、シンプルに真っ赤って感じになってなくって、いろんなパターンの赤色が使われてます。で、これを引っ張れば、羽なしバージョンも楽しめます。で、可動は両腕のみで、それ以外は固定です。最後はダブル。全体はこんな感じ。ま、これも、本当に一個一個のカラーがすごい綺麗で、前回レビューした普通のサイクロンジョーカーよりメタリックが濃いんですよ。ま、ジョーカー側はマットブラックなんですけど、このサイクロン側が明らかに綺麗ですね。後ろはこうで、後ろ姿もいいですね。そしてど真ん中のこのゴールドカラーも金ピカのメタリックで、これも綺麗ですね。これもオーズ同様、羽パーツは引っ張れば取れますので、羽なしバージョンでも飾れますし、可動も共通ですね。まあ、ただ、このフォームは、やっぱり羽パーツがあった方が圧倒的にかっこいいです。はい、今回の全5種類を並べるとこうなります。本当に全員ゴージャスですから、色が多いですね。EX 系は今後も定期的に出してほしいですね。
はい、ということで食玩ザ仮面ライダーズ EX のレジェンド3人を紹介しました。3体とも非常に派手でボリュームもありますから、机の上とかにドンと置いて飾ればそれだけでかっこいいですね。先に紹介した極みアームズとスイカアームズも良かったんですけど、今回はレジェンドがすごすぎてちょっとかすんじゃいましたね。以上、食玩ザ仮面ライダーズ EX フォーゼメテオナデシコフュージョンステイツとオーズタチャドロコンボダブルサイクロンジョーカーゴールドエクストリームの紹介でした。はい、チャンネル登録をすると最新の動画が見やすくなります。パソコンでご覧の方は画面のボタンをクリック、スマートフォン、タブレットでご覧の方は動画説明欄か画面の下のチャンネル登録ボタンからよろしくお願いします。